今回はあんパンの作り方をご紹介します。リッチな生地で作るパンの応用編です。今回のポイントです。綺麗な焼き色をつけるには生地の配合に注意。上手に包あんする方法。中央に黒ごまをきれいにつける方法。この3つのポイントを押さえてパン屋さんみたいなあんパンを焼いてみましょう。はじめに材料です。材料は説明欄にも記載しています。ドライイーストから離した位置に卵を入れます。ドライイーストに向けて水を入れます。ヘラでとろみがつくまで混ぜます。とろみがついたら材料 B を入れます。ヘラについた生地を取り、生地をボウルから出します。生地をこねます。台にこすりつけるようにしてこねます。べたついてきたらカードで生地を集めます。生地を叩いてまとめます。生地の右側から右手でつかみ、動画のように手を返して叩きます。生地が徐々につるんとしてきます。生地の状態を確認します。薄く伸ばして切れなければ OK です。表面を張らせて丸めます。表面の生地を引っ張るようにしてそこでくっつけます。角度を変えて同じように表面を張らせます。ボウルに入れ一次発酵です。発酵中にあんこを丸めておきます。1つ約 30g ほどです。冷やして手で丸められる硬さにしておくと扱いやすいです。発酵の状態を確認します。強力粉を指につけ、生地に穴を開けます。穴が閉じてこなければ発酵完了です。拳で優しく生地を押し、ガスを抜きます。スケッパーを使って生地を取り出します。分割します。
生地を8等分にします。計量して重さが均一になるようにします。重さが極端に違うと焼き上がりにばらつきが出てしまいます。生地が残ってしまったら小さい生地を8等分にして大きい生地にくっつけます。丸めです。手のひらで生地を押しガスを抜きます。生地の表面を張らせて底を指でつまんで閉じます。表面が張るように折りたたみ、90度角度を変えて同じように折りたたみます。裏返して生地が集まっているところをつまんで閉じます。ラップをかけて常温で10分ほど休ませます。弾力が強くなった生地を休ませ、緩ませる時間をベンチタイムと言います。軽く叩いて生地を広げます。ひっくり返してあんこをのせます。上下の生地をくっつけます。左右の生地をくっつけます。斜めの生地同士もくっつけます。閉じ目をつまんでくっつけます。あんこが閉じ目についてしまうと閉じ目がくっつかなくなります。上下、左右、斜めと順番にくっつけていくと閉じ目にくっつきにくくきれいに仕上がります。形を整える場合は手の上で転がしましょう。黒ごまをつけます。霧吹きで台に水をかけます。ひっくり返したあんパンを水の上に置きます。表側の頂点の部分だけに黒ごまをつけます。中央だけに黒ごまがつきます。手で押して潰します。間隔を空けて天板に並べます。溶き卵を塗ります。オーブンは200度に予熱しておきます。つるつるのあんパンが焼けました。綺麗な焼き色のあんパンは生地の配合と焼く時の温度が大切です。しっかりと予熱をしてから焼きましょう。具材を包む時の方法について解説しました。初めての法案はこのようにやると失敗しにくいです。黒ごまを中央にきれいにつける方法もご紹介しました。説明欄から各手順に飛べるようになっていますので、見たいところから再生できます。初めての方も普段からパン作りをしているという方もぜひ参考にしてみてください。こんなパンの動画を作ってほしい、このレシピを教えてほしいなど皆様からのリクエストをお待ちしております。私が作っているパンは説明欄にインスタグラムのリンクがありますので、そちらからご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございました。